皆さんこんにちは。葵ベトナムの本間です。それではみんなの日本語第9課の言葉を始めましょう。わかります。わかります。英語がわかります。英語がわかります。あります。あります。パソコンがあります。パソコンがあります。好き好き。チョコレートが好きです。チョコレートが好きです。嫌い嫌い。ゴキブリが嫌いです。ゴキブリが嫌いです。上手上手。山田さんは絵が上手です。山田さんは絵が上手です。下手下手。私はサッカーが下手です。私はサッカーが下手です。料理料理。高橋さんは料理が上手です。高橋さんは料理が上手です。飲み物飲み物。温かい飲み物をください。温かい飲み物をください。スポーツスポーツ。どんなスポーツが好きですか。どんなスポーツが好きですか。野球野球。毎週日曜日野球をします。毎週日曜日野球をします。ダンスダンス。友達とダンスをします。友達とダンスをします。音楽音楽。日本の音楽が好きです。日本の音楽が好きです。歌歌。鈴木さんは歌が下手です。鈴木さんは歌が下手です。
クラシック夜クラシックを聞きます。夜クラシックを聞きます。ジャズ時々ジャズを聞きます。時々ジャズを聞きます。コンサート一昨日コンサートに行きました。一昨日コンサートに行きました。カラオケ私の両親はカラオケが好きです。私の両親はカラオケが好きです。歌舞伎を見ます。えパソコンで絵を描きます。じ田中さんの字は綺麗です。田中さんの字は綺麗です。漢字が全然わかりません。ひらがなで書きます。ひらがなで書きます。カタカナがわかります。カタカナがわかります。ローマ字で書きます。ローマ字で書きます。細かいお金がありません。細かいお金がありません。チケットを買います。チケットを買います。時間がありません。
用事、毎週金曜日は用事があります。毎週金曜日は用事があります。約束。友達と約束があります。友達と約束があります。ご主人。こちらは高橋さんのご主人です。こちらは高橋さんのご主人です。夫、主人、夫、主人、私の夫は医者です。私の主人は医者です。奥さん。スーパーで田中社長の奥さんに会いました。妻、家内、私は妻が怖いです。私は家内が怖いです。子供、兄は子供が二人います。よく、よくドラマを見ます。よくビールを飲みます。私は日本語がよくわかります。だいたい英語がだいたいわかります。たくさん買いました。少し食べます。
然全然全然わかりません。全然わかりません。早く早く早く食べます。早く食べます。からから体にいいですから毎日飲みます。体にいいですから毎日飲みます。どうしてですか？どうしてですか？残念ですね。残念ですね。すみません。すみません。すみません。ビールが嫌いです。すみません。ビールが嫌いです。もしもし。もしもし。一緒にいかがですか？一緒にいかがですか？ちょっと、ちょっと、今日はちょっと、今日はちょっと、ダメですか？ダメですか？土曜日はダメですか？土曜日はダメですか？また今度お願いします。また今度お願いします。問題。問題1。魚が好きですか？魚が好きですか？はい、魚が好きです。はい、魚が好きです。いいえ、魚が好きじゃありません。いいえ、魚が好きじゃありません。問題2。タバコが好きですか？タバコが好きですか？いいえ、タバコが好きじゃありません。いいえ、タバコが嫌いです。問題3。トマトが好きですか？
トマトが好きですか？はい、トマトが好きです。はい、トマトが好きです。いいえ、あまり好きじゃありません。いいえ、あまり好きじゃありません。問題4、どんな日本料理が好きですか？どんな日本料理が好きですか？天ぷらが好きです。天ぷらが好きです。問題5、料理が上手ですか？料理が上手ですか？はい、料理がとても上手です。はい、料理がとても上手です。いいえ、料理があまり上手じゃありません。いいえ、料理があまり上手じゃありません。問題6、サッカーが上手ですか？サッカーが上手ですか？はい、サッカーが上手です。はい、サッカーが上手です。いいえ、全然上手じゃありません。いいえ、全然上手じゃありません。問題7、バイクがありますか？バイクがありますか？はい、バイクがあります。はい、バイクがあります。いいえ、バイクがありません。いいえ、バイクがありません。問題8、カメラがありますか？カメラがありますか？はい、カメラがあります。はい、カメラがあります。いいえ、カメラがありません。いいえ、カメラがありません。問題9、漢字がわかりますか？漢字がわかりますか？はい、漢字がよくわかります。はい、漢字がよくわかります。いいえ、漢字が全然
わかりません。いいえ、漢字が全然わかりません。問題10、映画を見ますか？映画を見ますか？はい、よく映画を見ます。はい、よく映画を見ます。時々映画を見ます。時々映画を見ます。問題11、どのくらいお酒を飲みますか？どのくらいお酒を飲みますか？たくさんお酒を飲みます。問題12、どうしてカラオケに行きませんか？お酒を飲みません。全然お酒を飲みません。歌が下手ですから行きません。歌が下手ですから行きません。